はい、本日はですね、パックティーを購入しましたので、そちらのご紹介をしていきたいなというふうに思います。で、今回購入したパックティーというのはこちらになってですね、こちら見たことある方もいらっしゃるかもしれないんですけど、僕今回初めて知って購入したって感じになってるんですけど、ホワイツビルっていうブランドらしくて、一応ブランド自体はアメリカのあのブランドらしいんですけど、これ結構大昔からあるみたいで、1950年とかぐらいからあるらしくて、まあそれを今は日本のあの企業が再現して作ってるっていうことになってるので、一応ブランド自体はアメリカ生まれなんですけど、もう作ってるのは日本で作ってるということらしいです。で、まあなんでこのパックティーを購入したかって言いますとですね、僕今年が白 T で自分に似合う白 T っていうのをですね、探してる状態であって、一番自分に似合うパックティーをまあ探したいっていうのと、あとまあ比較動画も作りたいなっていうことで、まあ今回購入したっていう感じにはなってます。まあ多分僕以外の方でも男性の方やったら、かっこよく白 T を着こなしたいっていう方多分めちゃくちゃ多いと思いますし、まあ白 T ってちょっとサイズ感変わるだけでも結構違うかなと思うので、まあそういう部分では今回この T シャツは本当にクラシックな、もう土定番中の土定番の白 T っていうことになってますので、もちろん乳首も透けないように6オンス以上の T シャツを購入しますので、もうこれを早速開けていきたいなというふうに思います。まだ袋の中に袋がありました。これがですね、一応今回2枚入りっていうことになってて、2枚入りで4900円の税という感じになってるので、だいたい1着2500円とかぐらいですかね。消費税入れたらもうちょっとすると思うんですけど、はい、そんな感じになっております。結構イメージしてた感じの T シャツですね。はい。ちょっと細かく見ていきましょう。まあ僕がこの T シャツ購入した決め手っていうのが、やっぱり頑丈であって、なおかつ、まあ、これやったらかっこよく着れるんちゃうかなっていう要素が何個かあったんで、まあそのお話をしていくんですが、まず一つ目がですね、首元がバインダーネックっていう首元になってて、バインダーネックっていうのは要は首が伸びにくいような仕様になってるので、何回着たり何回洗ったりしても首がビヨンビヨンにならずにきちっと締まった感じになってて、特にこれはパック T の中でも結構首が締まってる方のパック T になってるので、まあその辺はちょっと期待かなという感じで、この後着用動画見せてもらうんですが、僕もまだ着てないので、まあ、どんな感じかわかりませんが、結構ガンガンに首元は締まってるんじゃないかなと思います。で、次の特徴がですね、これが丸胴という特徴になっててですね、この脇のところですね、この脇のところの縫い目がなくて、胴周りが1枚の生地で作られてるっていうのも結構特徴的であったりするんですけども、まあ、基本的には生地と生地を貼り合わせて、どうしてもここにこの脇の下のところに縫った跡って残ると思うんですけど、まあ、それがないのが丸胴の特徴っていうことになってるので、まあ、普通にどう考えてもう縫い目があるのとないのどっちが着心地がいいのって言われたら、それは縫い目がない方が断然着心地がいいので、まあ、これがそういう仕様になってて、丸胴の仕様になってるので、まあ、縫い目がないという感じにはなってます。で、次、生地がですね、これ先ほど言ったみたいに乳首が透けない生地になってて、まあ、これ全員が全員透けないかどうか分かりませんが、僕はものすごい乳首が透ける透けないっていうのをめっちゃ気にするので、 T シャツを買う際、特に白 T はですね、6オンス以上しか買わないって決めてるので、デザインがあるものとかはまだいいんですけど、ポケットがあったりするのは全然いいんですけど、無地で白 T やったら、まあ、6オンス以上じゃないともう透けるので、まあ、6オンスやったら結構安心して着れるんかなと思って、まあ、僕は今まで購入したパック T って全部6オンス以上なんですけど、まあ、このホワイツビルもそうですし、フォースアベターって今この中に着てる T シャツもそうですし、あと昨年買ったヘインズのパック T の T シャツも6オンス以上っていう感じになってるので、またこれはですね、別動画で史上最強のパック T はどれやっていう動画また作ろうと思ってますので、まあ、そのためにこれ買ったっていうのもあるんですが、楽しみにしておいていただければなというふうに思います。という感じで、まあ、これが6オンス以上で6.5 オンスっていうことになってるので、まあまあ比較的 T シャツにしては頑丈なスクリーンになってるんじゃないかなと思うので、まあ、ペラペラな感じではないです。よくですね、生地に高マイトを使用してるとかって言ったりするんですけど、まあ要は長い面を使ってるとかって言ったりするんですけど、まあ、高マイト自体がそんなにめちゃくちゃ高級な綿ではなくて、高級な綿っていうのはエジプトであったり、シーアイランドコットン、ジョンスメドレーの動画でも言ったんですけど、まあそんなんとかは結構高級なラインなんですけど、まあそれよりはちょっと劣るっていう感じになってて、まあそれはパックティーで2枚で5000円ぐらいやって、高級な生地は使われへんと思うので、まあ高マイトなんで、普通のそこらで売られてるような生地よりかはいい生地を使ってるっていうのが、まあ高マイトを使用してるっていうことになってるんですが、まあ生地の高級さをこのパックティーには求めるのはちょっとどうかなと思うので、まあ生地の良さに関しては普通の T シャツよりはいいぐらいな感じっていう認識かなというふうには思います。で、次、サイズ感なんですけど、サイズ感っていうのがですね、これが、まあ、僕が一番気に入ってる特徴でもあるんですけども、今最近の T シャツって結構ボックス型って言われて、要は横に広いタイプの T シャツが結構多いんですけど、このタイプの T シャツっていうのは結構横も細めで作られてるので、本当にジャストに着たい方にぴったりの T シャツっていうことになってまして、まあ、その辺が僕個人的にもちょっと一回着てみたいなっていうので、まあ、買ったっていう感じになってるんですけど、僕は最近ですね、オーバー
気味に着るのもジャストに着るのも別にどっちでも好きっていうか、どっちでもありやなと思ってるんですけど、まあ、人によったら俺はオーバーしか着いひんとか、いや俺はジャストしか着いひんっていう方もいらっしゃって、僕のチャンネルの方でも結構二手に分かれる感じで、ジャストが好きな方はほんまにオーバーはちょっと邪道やと思ってはる方もいらっしゃると思いますし、オーバーサイズが好きな方はジャストサイズはちょっと古臭いと思ってはる方もいらっしゃると思うんですけど、まあ、これはどっちかっていうと今回はジャストサイズタイプになってるので、まあ、よりスタイルが際立ったりとか、まあ、より人との差別化ができるような感じになってるんじゃないかなというふうには思うので、ちょっとサイズ感は今まで紹介したパックティーとは若干違うかなというふうに思います。まあこれも比較動画の時にはちょっと喋ったり、もうちょっと詳細には言うんですけども、まあこの後、着用動画見てもらうのが一番どんな感じかわかるかなというふうに思いますので、後で着用動画を見てもらうんですが、よくですね T シャツって洗ったら縮むとかって言ったりすると思うんですけど、それはですね、まあ、この T シャツも該当してて洗ったら縮むっていうふうに言われてるんですけども、まあ、なんでそんなことが起きるんか、まあ、T シャツによっては縮まへん T シャツもあれば、こうやって縮む T シャツもあるっていうことになってて、まあ、これの答えっていうのが防縮加工をしてるかどうかっていうことになってるんですけど、防縮加工っていうのが、まあ、されてあれば縮まないけど、防縮加工がしないタイプであれば、その縮みを防ぐ加工をしないので、どうしても洗ったら縮んじゃうっていうことになってて、その縮むのは一番最初の1回きりなんですけど、その一番最初の1回だけ結構数センチぐって縮むっていうことになってるので、まあ、その加工がまだされてないっていうことになってて、まあ、デニムとかで言うと分かりやすいのが、生デニムとかリジットデニムって洗うと縮むんですけど、まあ、それも同じで、綿ってどうしてもその加工をしてなかったら縮むもんなんですけど、一般的に売られてるものはもう防縮の加工をされてるので、もともと縮んだ状態で売ってるんですけど、これに関しては洗ってない状態で販売して、まあ、洗って一回縮めるっていうことになってて、防縮加工してる方に関しても水分、適量の水分を与えてわざと縮めてるだけなんで、まあ、どっちにしてもやってることは一緒なんですけど、それがしてるかしてないかっていうので、服によって縮みがあるないっていうことになってて、これに関しては防縮の加工がされてないので、1回目は縮みますということになってて、2回目以降は縮むことはそんなにないんですけど、1回目はこれもそうですし、あとラコステのポロシャツとかもそうですし、まあ、生デニム、リジットデニムって言って暗いデニムとかあると思うんですよ。明るいデニムじゃなくて暗いデニムとかもギュッて縮んだりするので、まあそれはただただ防縮加工されてないだけっていうことになってますので、まあこれも同様に1回洗うとちょっとサイズ感は縮むはずなので、僕今まだ着てないんですけど、これ今からこの後皆さんに見てもらうのは、一度洗濯したちょっと縮んだやつと全く洗濯してないこの状態のままで着てるやつの両方を見てもらおうかなとは思うんですけども、まあ、僕は縮みを考慮して一応、L サイズを購入したっていうことになってて、もともとジャストサイズに作られてるサイズ感のやつなので、まあ、できればタイトめに着た方がかっこいいとは思うんですけど、 M サイズまで縮めると結構着丈短かったんで、ちょっとアウター着たりとかした時にバランスが取られへんなと思ったんで、まあ、L サイズでちょっと縮むぐらいが一番ベストかなと思って、まあ、今回 L サイズを購入したっていう感じになってます。ということでですね、まあ、一応今回これの紹介をしてきたんですけど、白 T と一口に言っても、まあ、無地であっても全然ブランドによってサイズ感であったり、あと生地の太さであったり、まあ、こだわってる部分って全然違うと思うので、まあ、それはまた後日比較動画を出していきますので、まあ、その辺を参考にしてもらって、まあ、パックティーを選んでいただければいいかなというふうには思います。では最後にですね、まあ、これをですね、僕今回オンラインで購入したっていうことになってるんですけど、ホワイトビルの T シャツパックティーってどこにでも全然売ってるんですけど、僕が今回購入したところはですね、たまたまなのかちょっとわからないんですけど、僕は一回も会ったことないんですけど、なぜかこの靴下も同封してくれててですね、面識もない人なんですけど、多分面識のない僕にこうやって靴下入れてるぐらいから皆さんに入れてるはずやと思うんですけど、まあ、もし仮にこの T シャツが欲しいなと思って購入される方がいらっしゃれば、まあ、どうせやったら靴下あった方がいいっていう方がいらっしゃれば、一応まあ僕動画説明欄にそのリンク貼っときますので、別に僕全然そのつながりも全くないですし、面識とか全くないので、どんな人かは知らないんですけど、まあ、こうやって親切に入れてくれてるから、まあ、ありがたいなと思ったんで、まあ、どうせ買うんやったら靴下が欲しいっていう方は下を覗いてもらったらいいかなというふうに思います。まあ、そうじゃない方とかは普通にホワイトビルパックティーって調べたらめちゃくちゃ出てくるので、別にそこから気に入るところで購入するのがいいとは思うんですけど、一応そんな店舗もありましたよというところのお話をしてみました。はい、ということになってますので、本日はですね、ホワイトビルのパックティーを紹介してみたという動画になってます。ではまた別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。Back at me.